はい。ちょっと今日は雨上がりですね。このように風がきついです。ゴミ箱もね、倒れちゃってます。はい。傘を抜けて、風が落ちちゃってます。今日はちなみに4月3日です。はい。水の方はこんな感じです。さっきの方がね、風が強かったです。玄関。やばいよ。待って。はい、ちょっとすいません。うちにいるんですけど、わーわー。火が揺れてます。電線がやばいです。このね、ツバメのこれ見えませんね。ツバメの田植えにしていた新聞紙もこんな風になってしまって、はい。また風が来そうですね。はい、鉄ですね。揺れてます。はい。はい、このようにゴミ箱も倒れちゃって、ちょっと無理ですね、この感じ。ツバメ来てるよ。はい、どうでもいい情報を流します。ちょっとこれはやばすぎます。今、暴風警報と雨警報が出ているんですが、はい、雨は今のところ降っておりません。はい、この通りドアが大きいか。はい、このように。飛んでいった。他にもなんか飛んでいった。ほら、新聞紙が、さっきあった新聞紙が。やばいです。はい。さっきあった花が。これですよ、これがね、抜けちゃって。そんなこと言うの。やばい。もう嫌だよ。なんだって。興奮して喘息があって来ました。はい。全然乗るの分かりますかね。はい。音がどんどん鳴ってます。はい、新聞紙もこのようになりました。看板もね、ちょっとゴミ箱の方、はい。はい。これやばいですね。後でインターネットで、どういう状況かは調べますけど、よいしょ。怖いですね。ビニールもやばいです。さっきの新聞紙、外れてないんだよね。
たんですけど、なんか糸がほどれたみたいで、なんかね、おかしいみたいです。はい、こんなもんです。では、見てご視聴ありがとうございました。